泊いたしました。は観音様、三浦のだるまの脇、きれいなの、まさかです。高崎市は、東京の町として、だるまのお店が、どこにも届けます。様々に来た、いただきながらば、ただ、家と、はい、家の通りのような、バイトに行った時は、通りみたいな、だるま市の、だるま市が、だるまを見たくないことです。Thank you.
そうですね。これを何にしてるんだろう。プラス、去年、記憶をもらってあれはあの人に言ったらしい。それと、どうしてるの、作ると、セミアの。ねえ、そしたら、ブロック券。これだけです。これだけですか、ね、楽しいの。それ。みんな出さないじゃん。みんな当たり前すぎて出さない。だから案外。そういうの欲しい人にとっては別に大切で。この辺の値段は。東京駅は14番線から16時26分ほどの場所に出てください。
後まず谷川425号東京です。13番線から1640号です。上地河川の左、上地河川31号の右辺りには、12番線から1627号です。長野新幹線、奥様、1310号、長野行きは、11番線から1630号です。長野新幹線の左、高崎線をご利用の皆様、斉藤ダーバン上野行きは7番線から16時30分です。出られた方の向かい側、7番線から発車します。上越線の徳川島田方です。皆さん時は6番線から16時30分です。6番線に出られます。高島線の真ん中が6番線から17時です。両方線をご利用の皆様、前橋行きは5番線から16分に出ると言います。その後、小山行き4番線から16分に入ります。八甲線を利用の皆様、駒川行きは3番線から16分に入ります。また、女子先生と女子同僚が下り線を利用する方は、すぐに出会いの対策を使っておられましてから、皆様、新鋭時代の旅はお楽しみいただきましたでしょうか。ただ皆様にお会いできることを非常に期待しておりますと楽しみです。担当してご案内いたしました社長は高崎県民社長菊川です。今日は紅葉空港に到着させます。ありがとうございました。終点の高崎に到着です。8番線に到着いたします。お出口は右側です。お出口右側です。ドアは手前に開きます。また、段差もございます。降りの際はどうぞ、もう一度お待ちください。終点高崎に到着いたします。